疲れました。まさかは前半で2失点してしまったんで、まあ、かなり厳しい状況ではあったんですけど、まあ、他の多分チームからしても多分バンクルバセだと思ってるんですけど、まあ、それぐらい本当にみんなが戦ってますし、まあ、勝ちたいっていう気持ちが上回ってたんで、やっぱこの結果につながってたんではないかなと思います。まあ、2点ビハインドから逆転できたっていうのは本当に、まあ、チームのみんなの力が一つになったんではないかなと思います。まあ、昨日かなり半身浴して冷やしたり温めたりという部分と、あとはしっかりとビタミンとか取りながら、こまめにアミノ酸取りながらというケアをできるだけやりました。まあ、今シーズン初ゴールになるんで、まあ、それがこの試合で、まあ、勝利を決めたことっていうのはとても嬉しいですね。マークはいなかったんですけど、坂田選手だったらここに行けるかなっていうのもあったんで。あれはもう2人で話し合ってとか。いや、全然話し合ってはないんですけど、一応、まあ、この辺かなっていうのでちょっと待ってます、はい、ケアはまあ入念にストレッチだったりとか、まあ、そこは欠かさずやって、まあ、あと食べるものが通常試合終わりだと結構がっつり食べたいんで、まあ、調整しながらって感じでした。一番悪いタッチ、あの入り方が良くないっていうのは我々課題だったんですけど、まさに今日出てしまったので、崩れないっていうのが今年の進歩だったので、今日またそれを証明できたのかなと思いました。 2-0 で後半って言ったらやっぱちょっとこうメンタル的にもきついので、あそこでこうよっしゃいったろうってなったと思うんで、今日何もできてないわって言った池本が決めることができたんで、まあプラマイゼロかなと。ケアはもう小川トレーナーを中心に、はい、あのやってもらって、船内医療のスタッフさんも、はい、あの積極的にやってもらって、はい、あのここまで来て入れ替え戦の切符をつかまなかったら何の意味もないので、勝利できるように準備していきたいです。はいはい、ありがとうございます。はい、応援よろしくお願いします。最初2点先行してからちょっとまあ苦しい時間があって、まあ、何とか立て直せたんですけど、最後相手流れに持ってかれてしまって、ちょっと脆さが出てしまったかなという印象です。あの簡単なゲームじゃないので、まあ、当然3点目取れたら一番いいですけど、まあ、そこ2点を守れなかったっていうところが、まあ、全てじゃないですか。まあ、他のチームから見ると埼玉県リーグ、まあ、TIU がボール握ってるっていうところあると思うんですけど、はい、まあ、身内同士でもゲームをやってるし、まあ、いろんな怪我人が出たりとかと、はい、いう状態もあるので、そういうところに関しては別に感じてないですね。今はちょっと難しいですけど、学生たちはよくやってくれてるし、やってくれたと思うので、まあ、その責任は僕にあると思うので、自身しっかり反省をして、次につなげていきたいと思います。ありがとうございます。